油圧ショベルやブルドーザー、誰もが一度は聞いたことのある建設機械、インフラ整備や建設、資源開発などの設備投資をする際に大活躍。そんな建設業界で日本トップの売り上げを誇る小松は、ただの機械メーカーじゃありません。 ICT 技術を駆使した油圧ショベルに世界最大クラスのブルドーザー、売上の 88% が海外の超グローバル企業、就活生が巨大重機を操縦、メーカー小松を徹底調査。伝わりますか、スティール。どうもこんにちは、新代理メンバーの鈴鹿です。めちゃめちゃ熱いっすね、これ僕は。どうもこんにちは、新代理メンバーの高橋静香です。新代理メンバーの久保田志音です。今日はですね、建設鋼材機械メーカーでグローバル企業で成長している小松製作所さんに来ています。で、なんと小松さんは売上が世界第2位で、売上高の8割を海外が占めている超グローバル企業なんです。この油圧ショベルっていう機械の前に来てるんですけど、めっちゃ大きい。私170センチぐらいあるんです。めちゃめちゃ大きくてびっくりしてます。迫力があります。今日は小松さんの魅力をね、一緒に聞いていきたいなと思います。レッツゴー。小松は町中の水道管工事で使われるような小型機から、人すくいで100トンも採掘する超大型機まで生産するフルラインナップの建設機械メーカーです。そんな小松を代表する建機が油圧ショベルとブルドーザー。日本で初めてブルドーザーを開発した小松は、現在もブルドーザーの国内シェアトップを誇ります。今回はその中でも特にすごいスマートコンストラクションと、巨大な鉱山でも活躍する機械のスケールについて紹介します。小松は現場の測量や設計、施工などをフルデジタル化することで、安全で生産性の高い現場作りを目指しています。例えば ICT 研究を使うことで、初心者でも熟練オペレーターのような施工が可能に、経験の浅い方でも活躍できる環境を創出しています。はい、ということで先ほど説明していただいたスマートコンストラクションの ICT 研究の実力を見せてもらいに行きましょう。それではですね、今から見ていただくんですけど、はい、ちょっと後ろご覧になってください。昨日天気が悪かったので、だいぶ足元がこうぬかるんでいる状態です、はい、なので今から ICT 研究を使ってですね、ここをきれいに慣らすところを見ていただこうと思います。 ICT 技術のおかげで掘りすぎの心配全くなし、真っ平らできれいな整地ができています。続いてはですね、ブルドーザーを使った整地を見ていただきたいんですけれども、 ICT 技術を使うとかなり綺麗に整地ができるので、うん、その差をですね見ていただきたくて、1本目は手動で、2本目は ICT 技術を使ってですね整地をしていきますので、ではご覧になってください。はい、これどうですか、見て。全然違う。マジで全然違います。 あっちで見てもちょっと違うなと思ったけど、うん、こっちで見ると全然違います。間近で見ると段違いね。タイヤの跡がすごいもんね、うんうん、こっち平べったいとはほど遠い。すげえな。ちなみになんですけど、手動でやった時と ICT の技術で鳴らした時のうねうねの差ってなんで生まれちゃうんですか？ブルドーザーってすごく操作が難しい機械でして、地面がちょっとでもこう傾いてるとブレードもこう一緒に動いてしまうので、で掘り込みすぎたりとか逆にこう削り切れなかったりとか、そういったことでこういった波打つという現象が起きるんですよね。そういうところまでちゃんと計算して制御できる ICT の技術ってやっぱりめちゃめちゃすごいんだなって。はい、ちょっと雨が降ってきちゃったんですけど、続いては小松さんのスケールの大きさを見に大阪工場に見学に行きたいと思います。では行きましょう、せーの。はい、ということで小松さんの大阪工場にやってきました。この工場はどんな工場なんですか？小松の中でも主力の工場となってます。主に中型と大型の、ブルドーザーと、油圧ショベルを作っております。ちなみにこれ作ってる工場って見せてもらうことできますか？はい、いいですよ、行ってみましょう。はい、大阪工場の大きさはなんと東京ドーム約12個分。ここでは中型の油圧ショベルやブルドーザーを生産しており、ここで作られた建機は世界各国に輸出されます。この後は小松のブルドーザーで最大の D475 ミニ六甲工場へ向かいます。はい、
ということで、兵庫県の六甲アイランドにある六甲工場に来ました。これがめちゃめちゃ大きいんですよね。伝わりますか、スケール。まずなんですけど、これは一体何ですか？これがですね、今小松で作ってる最大クラスのものなんですけど、ブルドーザーという機械、IoT センターで見ていただいたブルドーザーの最大クラス、もっと大きいですね。ちなみにどれぐらいの大きさなんですか？重さがですね、自重で100トン以上ありまして、で中にこうエンジンが乗ってるんですけど、一般の車の15台分のになってます。ちなみにこれでどこで使われるんですか？これはですね、海外の鉱山ですね、まあ、皆さんの身の回りに鉄とか金属があると思うんですけれども、そういうのって鉱山で掘り起こして持ってきてるんですけど、そういったところで使われてる機械になります。日本では使われてないんですか？日本でもごく一部は使われているんですけど、まあ、大半は海外の大規模な鉱山になります。この六甲工場と大阪工場の違いって何なんですか？六甲工場はですね、大阪工場のさらに大きな機械を組み立てている工場になってまして、まあ、港が近いというのもあるので、まあ、ここでですね、組み立てた機械をそのまま船に積んで、まあ、海外の鉱山にですね、こう出荷できるという。しおんくん、いってらっしゃい。行ってきます。ちなみにこれ座り心地どうですか？いや、これふかふかなんですよ。本当だ。すごい。運転できそう。無理です。よく聞いていただいたんですけども、乗り心地はどうですか？もうすごい大きくて、目線も高くて、しかも乗り心地も良くて、操作性も良さそうだなと思いながら乗ってました。この大きさは世界の中でも2社だけで、日本では小松だけが作れるブルドーザーとなっています。日本で他にこういうのを作ってる会社とか、これぐらいの大きさ作れるのないんですか？岩木ショベルですと、日本の中でもいろいろな会社が作っているんですけれども、ブルドーザーになるとこの小松だけがこの大きさを作れます。すごい。はい、ということで今日小松さん見てきたんですけど、どうでしたか、しおんくん？ちっちゃい頃から持ってたミニカーだけじゃ分かんない大きさがあって、もう想像以上に大きくてびっくりしました。大きかったね。私はそのお客様の課題、現場の声をしっかり聞きながら、いろんなテクノロジーを使って解決しようってしてるところが、もうものづくりだけじゃないんだなっていうところがすごい新鮮でした。今日見てきた小松さんなんですけど、概要欄に応募リンクがあるので、ぜひ興味を持った方は概要欄からチェックしてみてください。